大関相対します。若乃花と武蔵丸、ゆっくりと土俵に上がりました。好取組です。6勝4敗若乃花に1敗単独トップの武蔵丸との対戦です。昨日27歳になったばかり、誕生日6勝目、勝ち越しの目処をつけた若乃花、言葉では余裕はないと慎重ですが、集中力で弟の援護射撃をすることができるか。先場所は13日目まで1敗を守りながら連敗して優勝を逃した武蔵丸。引けばいいんですが、なかなか引けません。若乃花としては絶対その上手は引かせまいとしています。そしてを返す、まだ上手に手がかかりますが、まだ遠い上手、また切らせた、また離れた、上手がまた遠くなった武蔵丸。若乃花うまく攻めている、決めて出ようとしています、追っつけて出ようとしています武蔵丸。若乃花は貴乃花の援護射撃となるかどうか。一回の武蔵丸を引きずり下ろすか貴乃花。若乃花ゆる、武蔵丸残した、頭をつけた若乃花。こうしたのが若乃花がこの戦をじっと見つめています。おっと、投げる、残念、若乃花回り込んだ、よく回り込んだ若乃花。武蔵丸が出るところ回り込んだ、長い相撲になってきました。武蔵丸としてはどうにか上手を引きたいところですが、引けない。武蔵丸、よる若乃花また回り込んだ、若乃花よく回り込んだ、よく残している若乃花。腰の重い武蔵丸、じっと我慢しています。おとじゃ入れた、内掛け若乃花の勝ち。武蔵丸2敗目、鮮やかな内掛けでした。大関同士のですね、非常に見応えのある一番でしたね。